皆さんこんにちは。今日も Vlog を撮っていきたいと思います。今日は2024年の9月の19日です。秋彼岸の入りの日です。ちょっと時間が今午後の4時で遅くなってしまって、ちょっともしかしたら暗く映っちゃうかもわからないんですけれども、ちょっと今日の Vlog を撮っていきたいと思います。ちょっと購入品があるので、購入品の開封動画を撮っていきたいと思います。ちょっとその前に顔のパックをつけて撮っていきたいと思います。この人幹細胞のドラッグストアで買ったプチプラコスメでちょっとパックしていきたいと思います。なんかね、ここに吹き出物ができてしまって、ニキビなんですけれども、なんかすごい最近の悩みが、この顔パックをするとこの縁のところ、縁の周りのところに、この顎の下とかもそうなんですけど、なんか吹き出物ができちゃうんですよね。そうなんですよ。まあ多分もしかしたらね、添加物とかお菓子とかを取ってるからね、それがこうやって排出される時にこの縁のところ、摩擦が生じるところに出ちゃうんだと思うんですけど、だからね、お菓子をやめればいいのかな。なんかすごいそれが悩みです。この目の下だけのアイシート、バイオアイシート、美容院の専売品をね、いつも使ってるんですけども、それだともうね、絶対肌荒れしないんですよ。肌荒れというかニキビが絶対できないんですよ。それも人幹細胞で、まあちょっとね、いい高いやつなんですけれども、そうだから高いやつだから、そういう吹き出物ができないっていうのもあるのかな。だからなんかこの顔パックのこの縁のところが、そう、吹き出物ができちゃって、なんかそれが最近の悩みです。でアイシートだとこの目の下だけだから、結局このほっぺのあたりとかの潤いが損なわれちゃったりするんですよね。この顔の横とかも全然なんか潤いがなくて、今ちょうど秋になって、夏が終わって乾燥する時期なので、ちょっと潤いようと思ってこの顔パックをやってるんですけれども、人幹細胞これまあ1000円だから、7枚で1000円だから100円ちょっとですかね。やっぱちょっと安いやつダメなのかなってちょっと今へこんでます。そうしかもこのなんか最近なんだろう、肌の新陳代謝が遅くなってきたのか、加齢でなんか一度できるとね、本当に治らないんですよ。良くなりつつもね、なんかそれが完全に消えるまでになんか1ヶ月くらいかかっちゃうんですよね。そうだからね、それが最近の悩みです。そうね、やっぱりなんかこれちょっと考えなきゃいけないなと思っていますですね。あとは美容の悩みはもうね、冬になってきて寒いので足が冷えることですね。なんだろう、乾燥っていうか、その血流の巡りが冷えて悪くなってきて、なんかね、まあ、夏でもエアコンの風とかでそうなんですけど、なんかね、そう、肌の血色がね、なんかあんま良くなくなってきちゃうんですよ。そうだからちょっとそれもね早急にやらないといけないんですけどね。それです、今の美容の悩み。顔パックのこの縁のところに吹き出物ができるっていうのと、もうね、足が冷えてその足の血色が悪くなってきちゃうっていうのが今の美容の悩みです。はい、ね、よいしょ。ではちょっとだからあんまり縁の方にそうつけないように最近してるんですけどね、それでもなんかできちゃったんですよ。また悩みっぽいよね。そう、こうやってもっとパーって大きくやると、今度この辺の髪の毛との隙間にできちゃったりして、そう、それが悩みです。よいしょ。ではちょっと開封していきたいと思います。なんでこれフランスのガイドブックが載っているかというと、
今日はフランスのルイ・ヴィトンの香水を開封していきたいと思います。よいしょ。早かったですね。注文して次の日だったかな、次の日くらいにもうすぐパッと届きました。アマゾン並みの速さですね。ヴィトンカラーが出てきた。いいですよ。焼けるらしいです。あ、すごい可愛いルイ・ヴィトン。ちょっとこれどんな感じで撮れてるの。すごくないですか。中も段ボールもルイ・ヴィトン。え、可愛い。そしてこっちもルイ・ヴィトン。可愛い。あ、これは袋。これはただの袋ですね。ルイ・ヴィトン。やっぱパリのままにしてます。かわいい。ちょっと待って、これ動画撮るのにどうやったら綺麗に撮れるかな。そして中もこのオレンジです。ルイ・ヴィトンね、ウォルトちゃんもフランスのトイプードルもんね。ちょっと待って、これがよいしょ、本体です。ちょっとここ置いとこう。これは何だろう。え、どうやったら綺麗に落ちるかな。こう、あ、こういう感じで取れたらいいね。なんか下にこういうのがある。どう、ダメだね、こうかな、こういうダメだ、ね、よいしょ、ここに置いていてください。でも取れないね、これ。あ、こうか、これはどこでさ、あ、OK じゃない。ちょっとこのなんだろう、インビテーションレターみたいになってる。これから見ていて、ちょ、あ、これでもいいじゃん。ダメや、なんだろうこれ。なんかこういう感じの、ないが入ってて、あ、これはあれですね、迷彩ですね。迷彩、うん、迷彩でもクライアンティスペルオンユー、これは迷彩ってほど書いてないですね。こんな感じになってますね。これは何だろう。ちょっとあんまりね、ルイ・ヴィトンもあんまりお高いから手が出なくて買ってないですね。何だろうこれ。これはなんか、あ、これはあれかな、ギフト用に買った時にはここにちょっとメッセージを書いて送るやつかな。なんかねっぽいですね。はい、ルイ・ヴィトン。では開封していきたいと思います。ちなみにこの香水がなくなったので全く同じものを買いました。スペルオンユーの、これはね、もうねめちゃくちゃ古いんですけど、これ出た時に買ったんですよ。ちなみにいつ出たかっていうと、いつ出たかっていうと、買ったのが2021年8月ですね。これが当時の明細ですね。違う、ちょっと小物も買ってるんですけど、当時これ3万5000円だったんですよ。で、
ちょっと待って、これと税金がかかってるから38,500円くらいですかね。そう、8,000円くらいだったんですよ。で、今回45,000円だったんですよ。ちょっと待って、ワンちゃんがこれ、ワンちゃん、汚れてるのやだな、ちょっと交換したいと思います。同じものを買ったんですけど、45,000円に値上げしてるんですよ。その理由が、あのやっぱりフランスのブランド品なので、あのあれですね、ドル円レートの、まあ、フランスだから本当はあれか、ユーロと円の相場なのかもしれないんですけど、そうなんですって。その関係で、あのこういうブランド品っていうのはドル円レートの影響を受けて値上げしたり値下がりしたりするんですって。あの海外旅行とか行くのも結構あれじゃないですか、あのハワイ旅行とかドル円レートで結構値段が違うっていうじゃないですか。で、その現地のブランドバッグとかそういう値段もその時のドル円レートでもう全然違うじゃないですか。だから日本で生活をしていてもこういう輸入品はそのドル円レートの影響をすごく受けるということで、だから前回が38,000円だったのが今回45,000円だから38,000円から47,000円くらいですかね、値上がりしてます。はい、そう、ちょっと私びっくりしたんですよ。値段見た時に45,000円もしたっけと思って、当時のそれでレシートをね見たら、そうやっぱり、あの値上がりしてました。ではちょっと開封していきたいと思います。取れるか、よいしょ、これを、よいしょ、ここ、でもここにもあれですね、なんかメッセージカード入れられる自分で買ったのでメッセージ入ってませんけれども、じゃあこっちもメッセージカード、こっちもメッセージカードなのかな、ちょっと謎です。よし、開封していきたいと思います。ちょっと開封しちゃった、リボンをピッと切って、よいしょ、目は磁石になってるのかな、よいしょ、磁石っぽい、ちょっとこっちだ、磁石になってるんです。はい、中はこんな感じです。よし、じゃあくっつけとこう、ピッてしてみて、ちょっと、よいしょ、よっ、自分でタッチする、大丈夫、倒れちゃった、鏡が外れた、よいしょ、大丈夫、ちょっと待って、ちょっとずれちゃったみたい、ちょっとピッてしてみて、ちょっと待って、ごめんね、綺麗なので撮りたかったよね動画ね、えごめんね、よいしょ、前見て、OK、ずれてる、よし、よし、では、はい、くまちゃん、おいで、おいで、いいの、
おいで、かわいい。はい、ではやっと開けていきます。こんな感じです。そうなんですよね、香水なんか新しいの、あれ、しかもなんかここ取れちゃってる、ボタンが取れやすくなって、何でしたっけ、そう、新しいのも買いたいなと思いながら、やっぱりベースでいつも使うやつはあのね、買えない方が、うん、あの買えない方がいいかなと思って買えませんでした。だから結局2021年に買ったから3年持ちましたね、100ml で。結構まあ使ってるんですけれども、まああとね、仕事の時は香水つけられなかったりするので、あの休みの日遊びに行く時だけとか、そういう感じですね。だからまあそういう意味では毎日は使ってないのでっていう感じですね。に、これさ、開けられるか、これここできちゃった。よいしょ、はい、こんな感じになっております。同じですね。開けますね。よいしょ。はい、満タンに入ってますが、よし、これちょっとどうやって取ったらいいかな。よいしょ。スペルオンユーです。これ発売した直後に買ったやつと全く同じやつですね。そしてここにサンプルが入っているんですけれども、ここにサンプルですね。ちょっとここもリボンを取っていきたいと思います。そして2つサンプルが入っております。どうやって取ったら綺麗に取れるか、これでいいか。2種類のですね、これはサンプル、ちなみにアトラップレープとオンザビーチっていう2種類です。なんか今無料でついてくるものっていうので、ちょっと開けてみたいと思います。よいしょ。よいしょ。かわいい。めちゃくちゃかわいい。こっちがアトラップレープ。なんかね、何種類あったかな ?10 種類くらいあったのかな、から選べました。ちょっとつけてみようかな。これもちょっとこれもあれかな。これはですね。じゃあどんな香りだったかな。あれですね。ちょっと後で文字だったら開いてみますね。でも携帯置いてきちゃったか。
携帯置いてきたんです。あら、落っことしちゃった。こっち、あ、てかこの、これ、あれかな、ケースが綺麗になってるのかな。これが、オンザビーチですね。これはどんな、混じっちゃうから香水ってね、今つけちゃったからな、手首。手首つけちゃうから、じゃあここつけてみようかな。それか、ここにつけてみよう。あ、これは結構爽やかな香り。首、足首つけとこうかな。はい、この2つがサンプルでした。選べたんですよ。オンザビーチとあとラップレープまあこの2つはねサンプルなので、あれですね、ラップレープと可愛いこのオンザビーチのね、はいですね。なのでこの2つはサンプルなので、今回の購入品の紹介の名誉こっちのスペルオンユーで、なんだろうな、結構甘い香りの女性っぽいやつですそうですね、女性らしい香水ですね。なんか香水ってまあなんだろう、すごいコロコロ、なんだろう、日によって変える方もいれば、私は結構もうね、決めたらずーっと同じ香りを使ってます。まあその理由は、まあ香水を毎日変えることによって、ファッション感覚で、ファッションと同じで、ことによって、もちろん気分転換にもなったりして、その日によってそのスイッチの入れ方が変わったりとかすると思うんですけれども、なんかそういうのがいいっていう方もいれば、まあ私はね結構同じ香水を使うのが自分に合ってますね。まあ何ですかね、落ち着く、この香りをつけとくと落ち着くっていう香りを選んでいて、でまあなんか何ですかね、人とお会いする時もなんか言いません？なんかいろいろな香り、会うたびにいろんな香りがいいっていう方もいれば、まあ、その会った時にはこの人といえばいつもこの香水なんだみたいな、そういうなんか自分のブランディングじゃないですけど、っていうのを聞いたことがあるので、まあその相手の記憶に残してもらうために結構私は同じ香水を使ってますまあでもね、お会いしても距離とか遠かったら全然香水とかって気づかないと思うんですけれども、まあね、普通に隣の席に座ったりとかするとまあわかると思うので、なのでそういう意味でセルフブランディングじゃないんですけど、私はだいたい同じ香水をつけてますあとはあれですね、昔買ったすごい安い香水とかはたまに、なんだろう、遊び感覚でそうつけたりもしますけれどもね。だからそういうこの一流の、自分の中での一流香水を、まあね、本当は一種類じゃなくてもうちょっと増やしたいなとか思ったりする時もあるんですけれども、とりあえず2024年秋の一軍香水は同じスペルオンユーを購入しました。はい、なんか私は昔結構航空会社とかで働いていたので、結構ですね、空港職員って香水に詳しいんですよ。免税店とかもあるし、そのやっぱりそのフランスとかそういうところに、まあ、仕事で行く方とかもいたりして、いろいろそういう情報とかも入ってくるのもあるんですけれども、もうねやっぱり空港職員ってもう香水免税品とかね、もうすごい皆さん詳しくって、そうやっぱりね香水ってつけてるんですよ。職業によってはな、ね、相手に失礼に当たるからつけられなかったりすると思うんですけれども、まあ、空港職員はね結構つけるもんですよ。はい、そういうまあね、なんかそういう職業なんですけれども、だから
まあそういうのもあって私結構香水は好きですね。そうですね、まあ、高校生の時に友達がねすごい香水好きでっていう影響もあるんですけれども、なので興味が出たのは高校生くらいの時で、もう大学の時は安いのつけてたんですけれども、大学くらいからつけてますね。はい、以上私が秋に購入した香水の紹介でした。あの前回の買ったのと全く同じもの